大友京子はただのクラスメートだった。知り合いですらない。おはよう石神くん。その頃から浮いてた僕にも気さくに話しかけてくれて。起きて起きて、遅れるよ。いい人なんだろうな。彼女に対して抱く感情はそれだけだった。京子行くよ。早くおいで。はいはい。